風よ雲よ教えておくれ、あなた方の歌を。鳥よ木々よ歌っておくれ、あなた方の歌を。この騒がしい世界に響き渡れ歌声、その美しい調べよ心にしみれ、その美しい調べよ心にしみれ。遥かな昔、この世は言葉に満ちていた。鳥も獣も人たちと語り合っていた。風も雲も人に語りかけ、宇宙は言霊に満ちていた。木々は一本足の人と呼ばれ、村の長老のように敬われていた。鳥はこの世と天と結ぶ神の使いとして憧れを持って尊ばれていた。人の心に果てのない欲が芽生えた。もっともっともっとという呪いの言葉が心を締めるようになった。もっと広い土地が欲しい、もっと便利なものが欲しいと、木々を切り始めた、原発を建て始めた。もっともっともっと金が欲しいと、人は人と争い始めた。今地球から木々がなくなり、砂漠が広がり、海が死に始め、クジラたちが消えてゆく、果てのない破壊と争いがいつになったら止むのだろう。
風よ風よ風よ、雲よ雲よ雲よ、教えておくれ。私たちに帰るふるさとはあるのか。風よ雲よ、教えておくれ。人たちはまだあなた方の歌が聞こえるだろうか。風よ雲よ、私の歌声を、消えていった鳥や獣や木々たちの魂に届けてほしい。魂に届けてほしい。